では、Q3 大5日目の最後ですね。もう本当最後の、本当ラストのラストですよ。参りましょう。問いの4です。はい。あ、やけです。こっちね。はい。問いの4、河川部は三大事件、原爆運動。あ、ね。で、三大事件じゃないのはどれかと。ね、三大事件、原爆は、ね、地層軽減、言論集会自由。で、井上外交批判ですからね。はい。A ですよ。もう基本ですね、これも。自由民権運動。三大事件原爆運動、67ページ。こうだね。なんと、井上薫、これ。首が飛びますからね、本当。これを受けて政府は保安条例。この野郎みたいな感じで。そういうことです。はい、次。で、記述3本ね。5番、ね、不審滅用。これもね、聞かれることありますからね。5が起こり、5事件。北京議定書。これもしとかなきゃいけないね。まあだから、まあどっちでもいいですけども。黒本で言ったら70ページ。ね、はい、不審滅用ですよ。で、北進、北京議定書でしょ。ね、ちゅうことはこれは事件か、ね。事件。ちょっとひねりがいる、聞いとるね。普通、この、まあ、北進事件、この、出来事、イベントは。まあ、ところが、義和団、主体は義和団中、まあ、少林寺憲法集団。義和団を起こした事件、義和団事件とも言うんですね。でも、まあ、ここの3文字ですからね、ここでやっぱ入るって言ったら、北進事件は入らないから、義和団しかない。義和団。問題ないと思いますよ。はい、6番で、ロシア、今後ロシアとの問題ね。対ロ強硬方針を取り、日暮れに結ぶ同盟結んだ。ロシアとの対決に備えるために結んだ同盟は、7番、ね、あ、国名ですね、これはね。だから、はい、イギリスですよ。日中同盟。ね、で、それ結んだ内閣聞いとんのか。ちょっと、要するに日露戦争なんですよ。日露戦争の内閣は、ね、何かと聞いてるのと等しい。70ページ、ね、はい、日露戦争は桂太郎内閣ですよ、桂太郎、ね、ここでやけ、ね、日中同盟結びますから ね、ロシアとね、お互いこうね、仲良くしようと、ね、こっち見たらね、これ満韓交換、日本は韓国、朝鮮ね、ロシアは満州と、こうやってお互い、まあ、なんていうか、下地中分みたいなやつをしようと、ね、いう意見もあったけど、ね、イギリスと結んで、ね、日露戦争を行うという方向で、ね、国民が望んだんですよ。いいですか、ね、この軍閥とか政府が暴走したんじゃないです。国民がそれを望んだと、いうことだから、桂太郎。まあ、あんま聞いててないね、この反戦論。ね、日露戦争の反戦論。ね、ね、高徳秋水ね。与謝野晶子、君心保うことなかれ。ね。あるいは、内村鑑三とかも反対してますから。なんか教科書こんなん大々的に取り上げられてますけどね、もうごく少数ですよ。ね、日本の世論の、ね、大多数は、日露戦争論ですからね、もうガツンといけみたいな感じで、しばけみたいな感じで、ね、そういうことですよ。主戦論ですよ、日本全体は。だから戦争になったんです。はい。やはりそれがいい悪いは別です。別。いいね。4。終わって大問5です。よし。もうちょっとだ。ね。行きましょうか。だから、1、最初に記述が来た。河川部1は、この条約、条約のこと中国の主権尊重、門戸開放、機会均等。うん、で、これ全部書いてくれてるね。要するに、はいはいはい。まあ、国際会議開いた1921年。まあ、書いてないけど、こっちに関わるんだね。アメリカ、出てくるね。国際会議でしょ。ほら、ここで。主力艦ですよ。
保有制限定めた軍縮条約じゃないですか。ね、まあ、どこからでもいいけど、ここからやけ、ワシントン海軍軍縮持ってきてもいい。ね、ちことはこれはワシントン会議。ちことはその中で、中国関係、こっち書いてくれてるから ね、太平洋関係と中国関係。だからこれ中国問題に河川部があるんやけ、そう。これはワシントン会議の中の9カ国条約。いいですね。黒本だったら74ページじゃなくて失礼。あ、74の下や。はい、ここね。高橋これ京内閣、ワシントン会議ね。9カ国条約。で、次2番、この時新たに形成された国際秩序なんというかですか、ね、だから、まあ、これ覚えてなかったら出てきませんよ。ワシントン会議における、まあ、このね、秩序ですから、はい、ワシントン体制、これ OK、ね、そういうこと、ワシントン会議ね、はいはいはい、ハーディング、うん、国際連盟はウィルソンでしたけどね。で、全権は海軍軍縮条約メインだから加藤友三郎で、駐米大使重原喜十郎と、で、協調外交ですから、そういうことで、ここはワシントン体制、OK、 はい、右側いきましょう。3に入る最も適当な直令名を、直令名、制定したちありますからね、直令名か、うん、まあまあ、でもここ3を制定したちありますからね、法律でしょ、うん、まあ、その前に国家総動員法が来てるから、ね、これを受けて、ね、国民を 動員できる、そう、あれですよ、あれ、これ大体セットね、国家総動員法、日中戦争始まって戦争中に国家総動員法、企画院、国民精神総動員運動は3点セット、で、次の平沼内閣で、そう、国民徴用令、ね、いいですね。もうセットですよ、国家総動員法で受けて国民徴用令、国民徴用令で言ったら、85ページ、国家総動員法、ね、近衛内閣ですよ、日中戦争始まりますからね、ね、で、次の平沼喜一郎内閣で国民徴用令、そういうこと。はい、では記号4つで終わりですね。4番、2265に首相を務めた4も含まれとった、うんうんうん、永久戦犯ね、東京裁判ですよ、文官唯一の226事件後首相、226事件はやけ岡田圭介やけん、その次の首相、226からまず岡田圭介を持ってくる、したら、ね、焼き方分かった歯は伊佐尾で、拾うはコーヒーになりますから、はい、広田幸喜、いいですね、まあね、九三大焼け地元ですね、広田幸喜福岡ですから、そういうことですよ、広田幸喜いいね、まあ、軍務大臣現役武官制復活とかね、ちょっと見ておきます、ね、日独防共協定、最初のソ連を敵視した、まあ、これでソ連がね、まあ、ね、カチンときてですよ。で、もう、ね、広田を永久戦犯にしろって言って、近衛文麿をこうね、服毒自殺しちゃいますからね、ということですよ。で、この大事ね、西安事件、中国でなんと一致団結ですよ。ね、張学良の作文で蒋介石、毛沢東一致団結、西安事件。ということで、はい、次。5番、戦後だね、MSA 協定、
で、防衛力増強で防衛庁のもとに5が発足し、ね、5を発足したと。ということはやけ、聞いてることはもう超基本です。ですか？朝鮮戦争で再軍備になる89ページの最後ね。そこで、はい、再軍備です。警察予備隊。はい、パワーアップです。保安隊。最終的に今の自衛隊になるその前に MSA 協定で自衛隊と。ね、この流れやから、MSA 協定の後やからもうこれは自衛隊しかありませんよ。いい？警察予備隊、保安隊、で自衛隊。関東軍やけ、関東都督府ね、もう関東軍ですよ。柳条湖事件、満州事変を起こした。そういうこと。よし、次、6、7。6に入る最も適当な国名、6。森喜朗。小泉純一郎か。聞いてきましたね。一応、黒本、小泉純一郎まで書いてます。あんまね、覚えなくて。まあ、この辺はないけども、物心ついとるでしょ。ついてないかな。何年前？そうか。まあ、僕がやけ、大学ぐらいやったですもんね。そしたらまだ君たち、いや、今からもう20年前ですよ。まだ生まれてないか。そうか。そうだね。一応、はい、ここまで、小泉純一郎まで書いた。ここに例えば、郵政民営化です。で、まあ、わからんけど、この後見たら、ほら、金正日と。ね、金正日ですよ。金王朝、金、ね、金さん、金さん。ね、今、三代目ですけども。これでわかるでしょ。これ見たら、ね、あ、やっぱ北朝鮮ですよ。ね、将軍様の国、北朝鮮。なんとなく解ける、解ける。そういうこと。では、ラスト。で、7が圧勝、よう分からんけど、鳩山由紀夫内閣と、ねえ、まあ、これは結構、まあ、時事問題っぽい感じね。もう、歴史じゃ歴史ですけどね。これが民主党ですよ。まあ、とんでもない奴だったわけですけども、本当。散々自民党がね、汚職だなんだって言われてたけど、こう自民党の良さがね、改めてこの民主党政権で浮かび上がってきたという、まあ、功績がありましたけどね、本当。ということで、旧三大、去年の2020年の、ね、歴史の問題、全部コンプリートです。いいですか。まあね、これしっかり、まあ、復習してですよ。力つけて、ね、一人でも多くね、旧三大に合格、されることを、まあ、陰ながらですけどね、祈っております。では、これにて終わります。